周辺を、金銭的にも労働的にも支えてた民族だっていう言い方をすればいいんだけど、天皇で多分なんとかかんとかって言うでしょ、よく分からなくなっちゃうんだよね。ああ、そうそうそう、これ大室さんが天皇を得たシステムとローマ法王&マフィア売り二つだとかね、だから淳さん言ってくる。いや、だからちょっとね、彼の言ってることはちょっとその異差別部落に対する差別を喚起しそうなニュアンスがあるから、ちょっと注意しなきゃいけないなとは思ってるんですよ。エタは税金を取る人と聞いたことがあるって。そうそう、ケーキ屋さんね、ケーキ屋商人さん、なかなかこの一つ取ってもあれだね、難しいね。いやだからすごいね、今日はその在特会はね、昔と同じ図式でやってるんだあれをね。でも体制側が必ずそういうことを仕掛けてくる、同じパターンなんですよ。俺らも大学から見ると、今、被差別部落のと民衆の差別を生んだその他人溝っていうのは、こういう争いで作られたんだよなって、体制側の策位なんですよ。私、3月17日に行ったんだけどね、その時に上田さんというジャーナリストのね、上田さんが在特会からね、何撮影してんだっつって、携帯電話捉えたのね。で、携帯電話捉えたのが上田さんなのにね、公安から押さえつけられる、ね、それを、取材しましたけどね、あれなんか本当にね、どっちの味方だって在特会の味方なんだよね、公安は。で、ほら池袋で北爪が演説してたでしょ、あれもそうでしょ、あれなんとかしないとダメだよ、あれ公園の豊島公会堂の前の公園の中で演説してるでしょ。僕らが演説したらすぐ排除されるんですよ、公園は許可しないって言って。あれなんとかしたんじゃん、公安と繋がってますから。どう繋がってるかって言ったら、排除しない、あいつは好きにさせるっていうサポートをしてるんですよ。公安に命令されてやってるわけじゃない。でも公安がちゃんと枝詰めっていうのは僕、あれだってお金もあってでしょ。うん。情報もらってる。枝詰めにね、金はあるみたいな。僕の聞いたところによると。なるほど。まあでもすごいね、最近藤島さんに対する。ね、妨害活動ね。で、なんか、ツイッターもね、出ちゃって、なりすましツイッターね。そうそう。よく、僕ですよ。警察に行ってもひるまない。検察まで、特捜部まで生中継するみたいな、で、告訴告発状も自分で書いてやるみたいなやつに。やついないもんね。うん。その自慢があって、その僕に、これ以上妨害したら告訴しますよと。ね、損害賠償請求もしますよって言ったのに、全然ひるまずにやってくるんですよ。すごいよね。ひるむ。ひるんでしょ。ってことは、自分たちは絶対捕まらないって自信があるんですよ。やってみたら。え？やるべし。どうなるかね。だけど僕が選挙で演説してるときに、缶ビール投げつけて、でしたら、平成25年4月25日木曜日、午後15時39分頃、アスマ、県日々淡々に電話を入れます。日比淡々さんから。はい、です。北爪敦史だけど分かりますか。なんで分かったんですか、この分。いや、だから私の北爪って分かりますよね。分かりますよ。なんで分かったんですか。今ね、今電話しているのは、平成25年のね、4月の20、
あ、6日か。ごめん、4月の6日の、あなたのツイキャスのね、あの映像を見てるんだけど、その中で、その1時間21分18ぐらいのところでね、その、港湾と、藤島が港湾と繋がっていると言った時にね、あんたはその、あれもそうでしょうと、あれをなんとかしなくちゃしょうがないよねと、ダメだよなと、言ってるんだけども、あなた私に対して何をやろうって言うんかな？あなたはね、私に対して何をやろうって言うのかな？やろう？やるという、あなたがね、言ってる意味聞こえる？あ、もう一回ゆっくり言うから。あの、4月の6日のね、あの動画の、まあ録画あるでしょ、今。ね、それの1時間21分の、18秒のあたりで、あなたがね、藤島が、港湾と繋がってると、大都府会とかね、そういうところで繋がってると、それで藤島が、例のほら、豊島公園のところで私が街頭演説したでしょ？あんたもいたんだろ？その件で言った後にあんたがね、あれもそうでしょうと。ね。それで、あれなんとかしなければダメだよ、と。いう話で、その後続いてやってるのよね。あ、それ何や、全然ちょっとね、言ってる意味が全くわかりません。いや、待って、だからあなたの、今言ってるあなたのビデオを見て、ね。まず、この電話は誰から聞いてわかったの？今言ってるのはそんなことじゃないだろうな、君は。お前じゃないだろう、アスマよ。アスマよ。アスマよ。お前、でっけえ通話するんじゃねえ、この野郎。バカ野郎。